YouTube の中で、その2ヶ月ぐらい前にその会見のことを聞いたときは、渡部さんはまだ会見をするような感じではないというようなご発言もあったんですけれども、はい、YouTube とかご覧になっていて、どんなことを、まずご覧になってますか？今見れるものと見れないものがありますけれども、はい、まあ、会見をすべきだということは、もうごもっともだなと、もっともだなと、はい、思いました。小島さんのその言葉もあって、今日の会見ということですか？まあ、本当にいろんな、まあ、そうですね、とにかく一日も早く、会見をという思いには、はい、まあ、なりましたね、はい、確認させてください。復帰は、じゃあ今のところは、白紙ということですか？はい、そうですね、はい。はい、全く決まってないという、はい、もうこれも復帰だったり自粛の期間に関してはまた再度話し合って決めて、まあ、これも先ほども言ったんですけども、それも期間に関してもそのやっぱり、まあ、オファーあってのことなので、そうですね、話し合いたいなと思いますね、はい。小島さんに記者会見ですとか、それから番組でお伺いをすると、そのまだまだコンビどうのこうのっている段階じゃなくて、まだまだずっと反省すべきだっていうことをいつも答えてらっしゃったんですけれども、はい、それとやっぱりその、まあ、半年ぐらい休めばいいんじゃないかな、またこれ一致しないんですけれども、そのあたり相方さんとはどんなふうにお話をされてたんですか？そうですね、復帰のタイミングをどうこうっていう直接話はしてないんですけれども、まあこれだけのことをしたのだから、もう全然反省しなきゃいけないし、もういろいろ改めなければいけないと、もうこれはもうまずそれをしなきゃいけないということは、はい、言ってもらいました。我々にそう言っている一方で、 YouTube では陣内さんとか田野栄光さんにそのスキャンダルを起こした人がどうしたら復帰できるかっていうことを話してらっしゃって、すごくコンビ愛を感じたんですけれども、渡部さんはどう感じますか？いや、もうそれは本当にやっぱり唯一本当に厳しく言ってくれる相方ですし、もうそれでそういうふうに他ではそういうことを聞いてるっていうのはもう本当に愛情を感じますし、まあ、逆にこの愛情がまたこう今こう迷惑かけてることに対しての、まあ、深い反省になると言いますか、申し訳ないなという思いですね。なぜあんなに可愛らしい素敵な奥様がいて、でこんなに献身的に今回も支えてくださっている、はい、やっぱり鈴木のぶみさんが奥様なのにどうしてっていう思いがすごく多いと思うんですけど、まあ、それに対してちょっと不倫相手の方にそれはそれ、それはそれというふうに答えたという報道も出ているんですけれども、その辺のところをちょっとこうどういう思いで、もう本当に、まあ本当にそうですね、本当にバカなことをしたなと思うし、そういった本当にそれだけ素敵な妻を傷つけてしまったこと、まあ、それは本当にもう僕の至らないところといいますか、本当に申し訳ないなと思う。そういうふうに思ってたんですよね、今とこの相手は別って。まあそうですね、まあ本当に、それの発言自体が、まあ、卑劣だと思いますけど、そういう意識はあったかもしれません。渡部さん、ご自身ではじゃあ自分の性癖とかその性に対する自分のその、まあ、なんでしょうね、思いというか、それは改めて自分自身を振り返ってどうなんだっていうふうに認識してらっしゃるんですか？いや、もう本当にうん、深く深く反省しなくてはいけないなと思いますし、もう普通ではないなと、もう思っております。はい、今日の記者会見はどのような思いで臨まれているんでしょうか？今日はもう本当に冒頭に申し上げたようにですね、まずは本当にご迷惑をかけた方、不快に思われた方への謝罪、そして謝罪会見このように遅くなってしまったことへの謝罪、それから先ほど言った適切な場所でのその謝罪は、特にこれをまずは皆さんに
謝らなきゃなという思いで、会見を開かせていただきました。今日会見するって言ったら誰が決めたんですか？今日は、事務所とみんなで話し合って決めました。はい、本当は6月の時にすべきだったんじゃないですか？そうですね、全くその通りだと思います。6月にすぐに謝罪会見を開くべきした。それは本当にもう大変後悔してますし反省もしてます。会見の前に何しなかったんですか？そうですね、誰が止めたんですか？止めるということではなくて、文春のインタビューに洗いざらい答えて謝罪していうことで収束するんではないかという本当に甘い考えのもとですね、誰が判断したというよりもそういうことで会見を開かずに今日まで来てしまいました。はい、CM などでもやっていらっしゃったので違約金が発生していると思うんですけれども、はい、その支払いというのは終わっているんでしょうか？支払い終わりました。はい、それはご自身でそれとも事務所が肩代わりという形で、払わさせていただきました。当然僕はしたことなので、はい、責任を持って奥の負債とか、奥の損害賠償というふうに言われておりましたけど、そのような大きな金額に、ちょっと金額に関しましてもですね、具体的に申し上げられません。申し訳ございません。はい、全て終わった。そうですね、はい、先ほど文春のインタビューに答えれば、会見しないで済むという思いがあったとおっしゃっていたんですが、はい、今日実際この場に来て大勢の報道陣の前でお気持ちをお話しされる、それってどのような思いで今いらっしゃるのかというのを教えていただけますか？そうですね、こういうことをあの時点で逃げずにしっかりやっておけばよかったなという後悔と、あとはそうですね、改めて自分のしてしまったことをに対する反省と、はい、そういった思いが今日あります。謝罪会見から逃げてどうして先に特番の収録に参加してしまったんですか？これに関しても重ね重ね、本当にそれに関しても本当に申し訳ございません。それに関しても本当に申し訳ないです。お答えできないんですけれども、はい、再開してるんですかね？仕事聞き方変えますけど、いや、今日はとりあえず謝罪だっておっしゃって、仕事は再開してるかしてないかだけ教えていただけますか？はい、すいません、ちょっと申し上げられないと言いますか。奥様には相談したんですか、収録への参加っていうのを？奥様だったり奥様の所属事務所のトップコートさんには相談されたんですか？いや、もうそれに関してもですね、はい、申し訳ございません。でも、はい、無視してないんだったら、それ奥様への仕事っていうのにも影響が出てるわけじゃないですか、渡部さん後手後手の対応をすることで。これもしちゃんと奥様に相談しないで番組の収録に参加したということだったら、これ家族関係もちょっと破綻してんじゃないかというふうに思われかねないと思うんですね。そうですね、そう思われても仕方ないかもしれませんね。実際したんです、はい、奥さんにちゃんと相談は。本当にちょっと収録に関してのことは本当に申し訳ございません。いやでも、はい、ちょっと先輩芸人のことだって渡部さんが収録に参加したってことを認めてるわけじゃないですか。本当にこれだけ騒動になってご迷惑をおかけして、皆さんのご意見も伺って申し訳ない、本当に皆さんのお言葉はもう本当に真摯に受け止めると言いますか、はい、そこは何で言うんだ、番組が止められてるそういうところなんですか？いや本当に番組といいますよ、そのやっぱり、それに関してはやはり私の方からは言えることがないということですね。我々もガキの使いで来てんじゃないので。すいません、申し訳ないです。収録がですね11月18日という報道があるんですけど、実際の渡部さん18日どういった生活をされたか。申し上げられませんというのも変なんですけれども、ちょっと細かく覚えてないですね。はい、改めて渡部さんにとっての家族って何でしょう？そうですね、もう本当に、もちろんですけどかけがえのないもので、こういったことを
してしまって失って当然なものなのに、そうですね、まだこの家族という携帯を取らせてもらっているということで本当に感謝しかないと言いますか、この感謝をどう表していけばいいかというやっぱり今後の生き方といいますか僕の生き方振る舞い方だと思いますので、そこはもうしっかり真摯に精進したいなと思います。そうですね、長時間お付き合いいただきましてありがとうございます。そしてこうやってコロナ禍大変な中ね、皆さんに感染予防対策もご協力いただいて、本当に手間をかけてしまったなと、とにかくもうその本当に思い、そして見てくださっている方に対しては改めてまた一からやり直したいと、本当にここまでの生き方、僕やってしまったことを本当に反省してまた歩んでいければなという思いですね。はい、本当に申し訳ございませんでした。